はい。ですね、ペンゾイル、試していきたいと思います。ペンゾイルじゃないね。リングイーズでした。リングイーズ、試していきたいと思います。で、エンジンオイル交換時に、これを、一緒に添加していくということなんですけれども、オイルがですね、これです。ペンゾイル。先に出てましたけどね。多走行車に最適ということで 5W30 になってますけれども、これね、確かアメリカの製品だったと思うんですね。6万キロで多走行車、不思議ですね。もうアメリカ車なんて OHV で排気量大きいんでね、そんな10万キロなんてね、まだまだこれからっていうところに6万キロで多走行車、不思議ですね。とりあえずね、これ入れていきます。このリングイーズって 350cc 入ってるんですね。で、これ指示によるとですね、これの指示によると、エンジンオイル3リッターから5リッターに対して 350cc なんですね。で、エッセの場合は、今回2.8リッター 2800cc ですね。2800cc 入れたいと。なので、じゃあリングイーズ、どれくらいなのかっていうことで、今最大で、5リッターですね。で、3リッターから5リッターの間を計算するとですね、エッセンの場合 2800cc の場合は 183cc から293cc ということなんで、300cc 入れちゃダメなんですね。最初の私の計算甘かったんで 300cc 入れればいいだろうってね思ったんですけど、ダメなんですね。細かいですけどね。なのでこの間にいればいいので計算しやすいようにですね、200cc 入れるとリングイーズを、そしたら、エッセンのオイルが 2.6 リッターに対して 200cc、 これ足すと 2800cc になりますよね。 2.8 リッター入れたということになるので、エンジンオイルですね 2.6 リッターに対して 200cc という計算になっていくと。細かい。それではですね、開封していきたいと思います。あれ、びっくりした。こんななってます。これ人体に良くないんでしょうね。これどうやって開けるんかな。これですね。200cc 入れていきます。200cc、 ここですね。間違いなければいっちゃいます。すごい透明ですね。騙された。300超えなければいいので、ここで200、多分これでいいと思います。 200cc、 水平に置けっていうことなんですけどね。 200cc ですです見えますかね。ここ2リッターなんですね。これに合わせて入れていきます。ペンズオイルですね。これですよね。今これで 2.5 なんですね。でこの 2.5 に 200cc、 2700になりますよね。これで、はい、2700で、あと 100cc ね、ペンズオイルを入れると。 100cc ここから入れていきます。すごい泡うといいね。ぴったし 100cc いいんじゃないですかね。はい、これで
っちり 2.8 リッターになりますね。よし。はい、これを入れていきますよ。で、リングイーツを入れることによって、そこのネバネバしたワニスっていうのがね、スラッジとかそういったものが、少しずつ溶けていって、ピストンリングが、自由に動くようになると。なので、エンジンが冷えていても、カタカタと音が鳴らないと。そういうことなんです。それの狙いのために、リングイーズっていうものを入れたんですけれども、これですね。リングイーズを入れました。で、3000キロから5000キロで、効果が出ればいいなということなので、交互期待というかね、また、後ほど、後日ですね、リポートしたいと思います。仕事が終わってね、やってるんで、夜中です、今。車が好きなんでね、やってるということで、また次回も見てください。よろしくお願いします。